緊急地震速報。宮古島近海、マグニチュード 3.7、最大震度2。第2報受信。信号。宮古島近海。深さ マグニチュード 10km。3.9。現在地の予想震度。0.0。猶予時間は120秒以上。震度0未満、西垣島。